はい、じゃあよろしくお願いします。でついに始まりました社会の歴史シリーズ、今回がねスタート動画となります。で一応最初のスタート動画なので簡単に自己紹介させてもらうと、こんな感じで動画でね授業動画を配信しているハイチと申します。以後どうぞよろしくお願いいたします。で今回ねみんなからずっと要望があった社会のね、一番最初の動画となります。でいろいろね考えた末に、いつも通りこういう穴埋め問題でやっていこうと思います。ちょっとね画像とか出せると面白いんですが、いろいろ著作権の関係もあるんで、こんな感じでやっていきますんで、勉強のねお役に立てればと思います。ではいつも通りね1番から13番まで穴埋めになってますので、できそうな子はねぜひ動画を止めてやってみてください。で途中に入っているこの波線です、これは前に出てきている番号と同じになっているので、そこは同じ答えになります。必ずね、その辺をうまくやってみてください。では俺の方はね早速1番から穴埋めやっていきますので、どうぞよろしくお願いします。声が詰まりましたけどね。じゃあ読みながら穴埋めねいきましょう。で、今回は人類の出現と進化ということで、歴史の教科書の一番初めからいきます。いくよ。でまず最も古い人類です。で基本的に教科書に沿った内容でいくので、なんかちょっと知ってるのと違うなってあったらごめんね。でまず最も古い人類っていうのは猿の人と書いて猿人です。ちょっと赤がね新しいペン使ったら思ったより細くてびっくりしたわ。見えるかな大丈夫かな。猿人、猿の人と書きます。猿人だね。で一応教科書に載ってるのはトゥーマイ猿人というんだけど、基本的に猿人で丸がもらえるはずです。ここはでそいつらは700万年とか、600万年前にいただろうと分かってます。想像がつかないね、そんな昔のことはね。ですでに立って歩いてましたこの猿人は。でその後日本というか世界的にね寒い、すごく寒い時代でちょっと暖かい時代っていうのが交互にやってくる氷河時代というのに入りますね。でそれをね乗り越えた後というか、一応落ち着いた後に200万年ほど前、ここからだいぶ経ってるね、今度新しい人類が出現します。というか進化していくんだけどね、猿人が進化して出てきたのが、次が原人です。原っぱの人と書いて原人と言います。でこの原人はあるものを作り始めます。で先答え書いちゃうね。この作り始めたものを惰性石器と言います。ちょっと狭いんでね、漢字見にくかったらごめんね。その時ちょっと教科書で確認してみてください。惰性石器ですっていうのを作り始めて、その惰性石器を使ってね動物を捕まえて食べたりとか、そういうことをしていました。でその後やがて人類はホニャララやホニャララを使うこともできるようになります。つまりどんどん進化していってる。で何が使えるようになるかっていうと、まず火ですね、火です。あとは言葉、こういうのが使えるようになります。火や言葉を使うこともできるようになり、今からね今度20万年前、まただいぶ経ちますほど前には、現在の人類の直接の祖先にあたると言われている、また進化したね何とかが現れる、それが新しい人と書いて新人と言います。で新人に関しては別の言い方があるので、これも覚えます。これをホモサピエンスって言います。いいね、新人、ホモサピエンスです。これがうちらの人類のね直接の祖先にあたると言われてる。で、それが現れる。で、ちなみに3番同じ答えなのでもう一回書くよ。惰性石器ね、さっきの。ちょっと待ってね、画数多くて惰性石器。このね、惰性石器を使っていた時代、この時代だねのことをホニャララ時代、これを旧石器時代と言います。この惰性石器使ってる時ね、つまり生活はこの動物を捕らえて食べてたりとかね、こういうことをしてた時代のことを言います。でその後また時が経ってね、今度1万年ほど前、もうだいぶ経つねまたね、に気温が今度上がり始めた頃
何かを栽培したりするようになります。これね、いろいろあるんだけど、一番有名なのを覚えましょう。これ稲です。で、もちろん麦とかアワでもいいんだけど、稲が一番いいと思いますね。今までは動物捕らえて食べたり、あとはね、あるものを取って食べてたんだけど、自分で稲を栽培したり、あとは牛とか羊なんかを飼ったりする人も現れます、今度。つまり生活の仕方が変わっていくんだよね。で、また、ホニャララが発明されたんで、食べ物を煮ることも可能になった。火も使えるからね、煮ることができる。で、何が発明されたか。これ、土器です。土器ね。で、この、打製石器とか、土器に関してはね、ぜひ教科書で絵を見てください。ね、載せらなくてごめんね。で、土器が発明されて食べ物が煮ることも可能になったし、また、木を切ったりするために、表面を磨いた、ここが大事ね。表面を磨いたなんとかも作られるようになりました。これね、さっきのこれに似てんだ、打製石器に。この打、最初の漢字だけ変わって、ちょっと難しいんですけどね。磨製石器と言います。この表面磨いてるやつ。よいしょ、磨製石器ね。磨製の磨は下が石だからね。ここ気をつけてね。で、作られるようになります。で、ちなみに、球や銃を使って、さっき書いてもね、球は土器か。同じ答えなんで、土器。や、さっきと同じ、ちょっと待ってね。画数が多いんだ。磨製石器。ちょっと待って、磨製石器を使って農耕、つまりあれだね、稲を育てたりとか牧畜ね、牛や羊などを飼ったり、こういうのを始めたこの時代のことを、さっき旧石器時代でしょ、今度は新石器時代と言います。新しい石器の方ね。こういう時代と呼びます。ちょっと消えててごめんね、あの辺ね。で、その後ね、国家ができます。国ができる。そして支配するされるの区別ができていきます。で、ここはちょっとね、詳しくは書いてないんですが、まあ、支配する方を、まあ、王様とか貴族って言ったり、支配されるのを、まあ、農民とか奴隷とか言ったりね、そういう区別ができてきます。そしてその頃、戦争とかあと祭りに用いる、これ祭りっていうのは今のね、お祭りとかではなくって、稲をまあ育ててるでしょ、その時稲がいっぱいできますようにとか神様にお願いするような、ああいうのを祭りと言います。で、その戦争とか祭りに使うためにホニャララが作られます。で、これ何かっていうと、これは順番ね、逆でも構わないんだけど、一個は青銅器と言います。で、もう一個は鉄器です。まあ、鉄器に関しては鉄って漢字を使ってるので普通に鉄だと思ってください。まあ、鉄器と言い方をするけどね。で、青銅器の方は、これは鈴と銅を混ぜて作ったものを青銅器と言います。で、まあ、これで祭りに用いたり、あとは武器にしたりします。まあ、剣とかね、作れるんで、こういうので青銅器とか鉄器でね。で、こういうのが作られて、あと文字も発明されました、この頃ね。いいかな。まず歴史のスタートはこんな感じでございます。まあ、いろいろね、言葉が出てきます。特に社会に関しては言葉が暗記できるかどうか、そこがポイントになりますので、うまくね、勉強に使ってもらえたらと思います。では、今回は歴史ね、社会の歴史、人類の出現と進化をお送りしました。今回もね、今回もっていうかスタートだけど、見ていただいて本当にありがとうございました。で、次回はなんですけどっておかしいね、次回は四大文明をお送りします。まあ、絶対ね、テストで出てくる文明で、一気に4つはね、板書の関係で書けないと思うんですが、ちょっと刻みでいきます。なのでね、もしよかったら次回の方も見てみてください。ほんじゃ、今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。